ゃじゃーん、かわいい。見て、すごくない？自販機にいっぱいある。で、ここにね、お米があるって聞いたんだ。ラーメン、餃子、タン、ラーメン、カレー。お米なくない？伊達政夢っていうお米がここにあるって聞いたのに。悲しい。うん。結び筋トレ、今日も元気に始まりました。今日はパンチパンチで二の腕のお肉を撃退です。腹筋もポルなのでついでにやっちゃいます。腹筋きつい。今日もおむすび筋トレにお付き合いいただきありがとうございます。
いただきます。小結びの未公開シーン。美味しくスープを飲んでいましたが